テンプラニーニョ、またはテンプラニージョは、主にイベリア半島で栽培されている黒ぶどう品種。日本語では誤って、テンプラニーニョと表記されることもある。ウイダリアブラ、センシベル、ティンタデルパイスなど、地域によって、故障は様々である。品種名はスペイン語のテンプラーノに由来し、スペインの大半の黒ぶどう品種よりも数週間早く、熟す。フェニキア人の時代から、 イベリア半島で栽培されており、スペインでは貴族のブドウと呼ばれることもある。成熟したテンプラニーリョの果実しばらくの間、テンプラニーリョはピノノワール種と親戚関係にあるとされてきた。市東会の修道士がサンティアゴでコンポステーラの巡礼路に沿った修道院にピノノワール種の挿し木を残したとする伝承が残っている。しかしこの伝承の一方で、 ブドウ品種学的研究ではこれらの品種間の遺伝的関係は示されていない。今日生産されるほぼ全てのワイン用ブドウの種であるヨーロッパブドウのスペインでの栽培の歴史はスペイン南部にあったフェニキア人の集落に遡る。古代ローマの著作家であるコルメラはワイン用ブドウがヒスパニア全土で栽培されている都市、テンプラニーリョという品種名にもところどころで研究している。 1972年には、バニョス・デ・バルデ・アラードスで、ローマ神話における、酒の神バックスのモザイク画が発掘された。リベラデル・ドゥエロのワイン生産は2000年以上前に、遡ることが、この66メートルにも及ぶ、モザイク画によって証明されている。テンプラニーリョは、スペイン人コンキスタド・ールによって、17世紀に、アメリカ大陸に持ち込まれた可能性がある。 アルゼンチンのクリオーリャダネの遺伝子を分析した結果、クリオーリャダネはテンプラニールと密接な遺伝的関係を持っていることが確かめられた。見かけは脆弱であるが、テンプラニールは20世紀の間に広く拡散した。様々な試行錯誤を経て、世界中で幸い品種としての地位を確立した。1905年にはフレデリック・ビオレッティがアメリカ合衆国のカリフォルニア州に 天ぷらに医療をもたらしたが、その後禁酒法時代が到来したことだけではなく、温暖で乾燥した気候を嫌う、この品種の特徴もあって、当地では冷ややかな反応を受けた。その後、カリフォルニア州のブドウ畑は天ぷらに医療に適した山岳地帯に移り、半世紀以上も後の1980年代に天ぷらに医療によるワイン生産が開始された。 この地域でのワイン生産量は1993年以降に倍増している。1990年代以降にこの品種は世界的に飛躍を遂げ、一部のスペイン人生産者がリオハ地方以外でも優れた特徴と品質を持ったワインを生産できることを示した。この結果、天ぷらに医療の単一品種醸造はより一般的になっており、特にリベラデル・ロ、ナバラ、 ペネデスなどの比較的涼しい地域により適している。1990年代を通じて、オーストラリアや南アフリカの生産者が広大な、テンプラニーリョの、ブドウ畑でのワイン生産を開始した。テンプラニーリョの箱い紫色を持つテンプラニーリョの、ワインより香り高いカベルネソービニオン種や、ピノノワール種などの赤ワイン用品種とは異なり、テンプラニーリョは、 比較的控えめな性質を持ち、しばしばガルナッチャ種やカリニャン種などの多品種とのブレンドに使用されたり、ソンの香りが容易にワインに移るために、多くソンでの長期間の熟成が行われる。天ぷらにリョは、一般的にプラムやイチゴの香りを持つとされる。香り高く繊細な味わいを持つ、長期熟成型のワインを生み出す。天ぷらにリョは、 スペインのリベラデル・ドゥエロなどに代表されるチョーク質の土壌でよく育つ傾向を持つ和製品種である。ポルトガルではティントロリスまたはアラゴネスなどとして知られ、ポートワインのブレンド用に使用される。テンプラニーリョは厚い火費を持つクロブドウである。比較的高温で最もよく育ち、暑すぎる気候にも耐えることができる。ワイン評論家のオズクラークはテンプラニーリョの栽培について、 以下のように語っている。天ぷらに色が、優雅さと酸度を得るためには、涼しい気候が必要である。しかし、ワインに深い色合いを与える熱い花火器や、高い糖度を得るためには、暖かい気候が必要である。高評高のリベラデル・デュエロでは、この二つの相反する条件が大陸性気候で、調和される。 リベラデル・ドエロにおける7月の平均気温は摂氏21.4度であるが標高の低い谷では日中の気温が摂氏40度に達することもある。夜間には気温が劇的に下がり日中の高温から摂氏16度にまで落ち込む。天ぷらニーリョはこのような湿潤大陸性気候に適応し生き残ることができる品種の一つである。天ぷらニーリョのワインはルビー色であり 香りと味わいはベリー、プラム、タバコ、バニラ、レザー、ハーブなどが引き合いに出される。天ぷらに入りの90%はブレンド用に使用され、単一品種で瓶詰めされることは稀である。酸度と糖度がいずれも低いことから、クルナッシュ種、カリニャン種、クラシアーの種、メルロー種、カベルネソービニオン種などがブレンド相手となる。天ぷらに入りは リオハのブレンドワインの最重要品種であり、リベラデル・ドエロでも90から100%を占めている。オーストラリアでは、テンプラ・ニーリョは、グルナッシュダネやシラーシュとブレンドされる。ポルトガルでは、ティンタロリスとして知られ、ポートワイン生産における主要な品種の一つである。テンプラ・ニーリョの原産地とされ、テンプラ・ニーリョを優先種としているスペインのリオハ地方スペインのリオハ地方が、 原産地だとされており、スペインとポルトガルを代表する黒葡萄品種である。イベリア半島の2カ国以外には、フランス、メキシコ、ニュージーランド、アメリカ合衆国、南アフリカ、オーストラリア、アルゼンチン、ウルグアイ、トルコ、カナダなどでも栽培されている。天ぷらにリョは、スペイン北部が原産地であり、スペイン北部からスペイン南部のラマンチャまで広く栽培されている。 二大栽培地域は、北中部のリオハと北西部のリベラデル・ドエロである。北東部にあるカタルーニャ州のペネデス、北中部のナバーラ、中南部のカスティーリャ・ラマンチャ州にあるバルデペーニャスなどでも栽培されている。スペインのいくつかの地域では、この品種は、テンプラニーリょとは異なる名称で知られている。リベラデル・ドエロとその周辺部では、ティンタデル・パイスとして知られ、トロ。 カタルーニャのウイダ・リャブラやエストレマデューラ州のモリスカでは、ティンタでトロとして知られている。また、センシベル、ティント・フィノと呼ぶ地域も存在する。ポルトガルでは、アレンテージョ地方中央部と、道路地方の2地域でこの品種からワインが生産されている。アレンテージョ地方中央部では、アラゴネスとして知られ、赤のテーブルワインのブレンド用に使用される。一方、道路地方では、 ティンタロリスとして知られ、主にポートワインのブレンド用に使用される。近年にはフランス南部のラングドック地方でもテンプラニーリョが栽培されている。テンプラニーリョはバルデペーニャスという名前でアメリカ合衆国西部のカリフォルニア州に到着し、19世紀から20世紀への変わり目にセントラルバレーで栽培が試みられた。セントラルバレーの気候はブドウにとって 理想的ではなかったため、天ぷらにリョは低価格ワインのブレンド用品種として使用された。カリフォルニア州では高級ワインにも天ぷらにリョが使用され始めている。南部のテキサス州では、ハイプレーンズとテキサスヒルカントリーの土壌が、スペイン北部のそれと比較された。テキサス州で、天ぷらにリョは好評であり、テキサス州を象徴する、ブドウ品種とみなされるまで成長した。 北西部のオレゴン州では涼しく湿度が高いアンプクアバレーにあるアバセラワイナリーのアール・ジョーンズがこの品種を導入し、また同じくスペイン原産のアルバリーニョダネなども導入している。この地域の日中は暑いが夜間は涼しい夏キの気候が天ぷら2漁に最適であると思われる。北西部のワシントン州では1993年に 初の商用品種が植え付けられる際に、コロンビア側右岸の焼きマバレー北西部にある、レッドウィロービンヤードに植えられたのが最初期である。南半球のオーストラリアでは、南オーストラリア州アデレード南港のマクラーレンベールで天ぷらリョが栽培されている。東南アジアの太陽国でも一部の生産者が、天ぷらリョを導入している。この品種は、ラテンアメリカのアルゼンチン、チリ、 メキシコなどでも広く栽培されている。カタルーニャ地方での別名であるルデラバーと記載された、ラベルテンプラニーリョは特に多くの別名を持つ品種であり、以下のような別名がある。アルビーリョネグロ、アルデペーニャス、アラゴン、アラゴネス、アラゴネス51、アラゴネスダフェラ、アラゴネスデールバス、アルガンダ、アリントティント、センシベル、センシベラ、チンチリアーナ、 チンチリアーノ、チンチルジャーノ、クパニ、デ、ポルアカ、エスコベラ、ガルナッチョホノ、クレナッチェデログローニョ、ハシベラ、ハシビエラ、フアンガルシア、ネグラデメサ、ネグレット、オホデリエブレ、オルオデレブレ、ピヌエラ、テンプラニーリア、テンプラニーリョデラリオハ、テンプラニーリョデペラルタ、テンプラニーリョデリオハ、テンプラニーリョデリオサ、テンプラニーリョリオハ、ティンタアラゴネス、ティンタコリエンテ、 ティンタでマドリード、ティンタでサンティアゴ、ティンタでトロ、ティンタドイナシオ、ティンタドパイス、ティンタフィナ、ティンタマドリード、ティンタモンテーラ、ティンタモンテーロ、ティンタロリス、ティンタサンティアゴ、ティンタアラゴン、ティンタアラゴネス、ティントデラ、リベラ、ティントデマドリード、ティントデリオハ、ティントデトロ、ティントデルパイス、ティントフィノ、ティントマドリード、ティントパイス、ティントリビエラ、ティントリオハーノ、 イタリエブラ、イタリエブレ、パルデピーニャス、ベルディエイ、ビドデアランダ。ありがとうございます。